草だらけだね。OK。OK です。今日は暑いから空調服してます。なかなかいいですよこれ。コメリの一昨年の空調服ですね。暑いからね。
結構掘ってるね。ここもすごいね。結構掘ってるね。ここもね、掘ってるね。トレイルカメラを止めないと。この辺も掘ってあるね。ずーっと掘ってあるね。ずーっとだよ、ほら。ずーっと。そこら中掘ってるね。トレイルカメラに映ってたからね。ああ、ここもすごいね。大きいイノシシじゃないね。30キロ未満だね。ああ、ここもすごいね。掘られてるね。結構やってるね。ずっといいでしょ。ここから来てるのかな。